Hello everyone! 皆さん、こんにちは。This is Tosh. Tosh です。Today, 今日、I'm going to talk about digit. デジットについてお話します。What are digit? デジットって何でしょう？答えはここにあります。Digits are the parts of a number. Digits are the parts of a number. デジットは数の一部分です。Look at 235. 235. これを見てください。There are three digits in this number. この数の中には3つのデジットが入っています。235 has three digits. 235は3つのデジット。これを持っているんですね。They are 2, 3, and 5. それは2と3と5です。Pretty easy. 簡単でしょ？ Look at 74. 74を見てください。74 has two digits. 74は2つのデジット。これを持っています。They are 7 and 4.、ね、それは7と4ですよね。ここからは日本語になります。ナンバーもデジットも、どちらも日本語だと数とか数字、このように表現するんですけれど、英語ではデジットとナンバーって違うんですよね。この違いはどこかというと、デジットというのは日本語で正しく言うと各位に置いてある数のことです。235を見ると5、これ1の位ですね。英語だと one's place ですよね。 one's place、 ここのデジットが5ですから、日本語で1の位の数5、これがデジットに当たるわけですよね。3はね、10th place、 ここのデジットは3になります。ですから10の位の数、これを表す数字、これが3ですね。235の2です。これ100の位の数ですね。100の位の数は何ですかと、100の位の数字は何ですかと聞かれた場合、2と答える、これが英語で言うデジットに当たるわけです。つまりまとめて言うと、デジットというのは日本語ではその各位に置いてある書いてある数字ね、一文字の数字、これがデジットに当たるわけです。 Thank you for watching. 見ていただきありがとうございました。 See you again. またお会いしましょう。さようなら。